影のカフェテラス、光と影の中、あなたといると恋人みたい、めまいを感じるの。上手な話し方、その目に引き込まれ、帰る時間をまた少しずつ、会うたび伸ばしてる。今だけの夢もいいけど、このドラマ続けてみたい。カナリア飛べない空を見上げる彼の国、それでもいつか飛べる日が来る信じているけど、それは悲しいおとぎ話ね、わかってるのに。いなければ恋することもなく、愛しさゆえの切なささえも知らずに済んだのに、背中が向き合えば他人の顔になる。別れ間際に触れた指先、隠れて口づける。もう一つ違う人生、幻を追いかけながら、羽を広げて、もがけばもがくほど、見えない糸に心縛られ、どこへも行けないの。怖いくらいの夜の長さと、嵐の中で泣いても、あなたに届かない。冷たい体、震える心、傷つき凍えてる。溶けない氷、温めながら